今は電子辞書であったり、あるいはまあ携帯電話などで言葉を調べるということがとても多いので、紙媒体で辞書で使うということはあまりないですけれども、ただ日本の社会の中ではやはり辞書の言葉の並び方で様々なもの、例えば電話帳であったり駅の名前であったり本の作品などが出ていますので、辞書の言葉の並び方について学びながら実際辞書を引くというようなことができるととてもいいと思います。これから辞書の引き方についての説明をします。日本では小学校3年生で国語辞書の引き方の学習をしますので、ひらがな、カタカナの読みが分かるようになった小学校中学年以上の外国人の子どもにも可能な指導です。辞書には日本語外国語辞書、外国語日本語辞書、国語辞書、漢和辞書、子ども用の絵辞典などがありますが、ここでは母語が読める子どもを想定して日本語外国語辞書の引き方の説明をします。中学生で母語の辞書を引いた経験のある生徒は言葉でが順番に並んでいるということが分かりますが、全く辞書を引いた経験のない子どもの場合は丁寧に教える必要があります。また子どもの母語が分かる指導者がいるときは母語で説明をしてもらうと良いでしょう。この部分を辞書の爪と言いますが、爪の部分はあ行のまとまり、か行のまとまり、さ行のまとまりというふうについています。で、私たちは辞書を引くときにあかさたなというふうに引いていきますので、ここですね、あかさたなと引いていきますので、ひらがなの50音を学習するときにあいうえをかきくけこだけではなくて、あかさたなはまやらわというような言い方をきちっと覚えておく必要があります。辞書はあいうえお順に並んでいますから、初めての指導のときはあいうえお表をで確認しながら、辞書を引いたりするといいですね。で、初めにこのような簡単な言葉のカードを用意しましょう。そしてこれは、初めの音第1文字がいろいろ違うんですが、これを辞書の並び方に、順番に並べ替えてみましょうという活動をします。これですと足、石、牛、星になりますね。次に1字目が同じときは2字目を比べます。これもカードを用意して2字目に注目をさせて並び替えをするといいでしょう。やってみましょう。柿ですね。次は傘。じゃあ実と芽はどちらが先かな。まみむめも実ですね。芽、この順で並んでいるということがわかります。翼、椿、ツバメのように2字目までが同じときは3字目を比べて並び替えをしてみましょう。見てみましょうね。椿、これは柿、ここですね。ですから椿、次翼とツバメ、さがここですね、目がここですね。ですから翼、そして3番目がツバメというふうに並びます。ですから椿、翼、ツバメはこの順番で辞書に載っています。正音、濁音、半濁音は、正音、濁音、半濁音の順番でこの順番で並んでいます。ですからこのあいうえお表は辞書を引く学習のために、正音の次に濁音が入るというような形で作っています。で、これをじゃあまた並び替えをしてみましょう。番と半の場合、正音と正音の次に濁音がきますから半、番となります。ポール、ホール、ボールの場合、この場合も、正音が先、そして次に正音が先、次に濁音が来て、その次に半濁音が来ますからホール、ホール、ボール、ポールの並び方になります。
即音陽音の場合は、即音陽音の方が直音の後に来ます。子供に説明するときには、大きな字が先に来て小さな字が後に来るよというふうに説明をすればいいと思いますが、さつきとさっきの場合はさつきが先に来ます。ひらがなカタカナの言葉はひらがなカタカナの順に載っています。例えばクラスとクラスの場合はひらがなのクラスが先でカタカナのクラスが後に載っています。カタカナの長音記号の場合は直前の母音を表すかなに置き換えた位置に載っています。例えばコートと校舎の場合、コートはおの音に置き換えて校舎の後にコートが載っています。実際生活の中で自分で辞書を引いていくというためには動詞や形容詞の辞書の形がわからないといけません。そうした辞書の形については日々の活動の中で帯の時間で学習するといいというふうに思います。